清水の井戸1。第6の男は語る。ただいまは九州のお話が出たが、僕の郷里もやはり九州で、あの辺りにはいわゆる平家伝説というものがたくさん残っている。伝説にはとかく怪奇のローマンスがつきまとっているものであるが、これなどもその一つだ。ただしこれは最近の出来事ではない。何でも今から90年ほども昔の天保初年のことだと聞いている。僕の郷里の町から13里ほども離れたところに杉堂という村がある。そこからさらにまた3里余り引っ込んだところだというから、今日ではともかくもその頃ではかなり偏僻な土地であったに相違ない。そこに由比吉左衛門という豪華があった。何でも先祖は菊池の家来であったが、菊池が滅びてからここに隠れて刀を差しながら田畑を耕していたのだそうだが、利財の道にも長けた人物と見えて、だんだんに土地を開拓して、ここらでは珍しいほどの大百姓になりすました。そうして子孫連綿として徳川時代まで続いてきたのであるから、土地のものはもちろん、代々の領主もその家に対しては特別の待遇を与えて、名字対等を許される以外に、新年には必ず登場して領主にご祝儀を申し上げることにもなっていた。そんなわけで百姓とはいうものの一種の豪種のような形で、主人が外出する時には大小を指し、その屋敷には武具や馬具なども飾ってあるという半死半能の生活を営んでいて、男の雇い人ばかりでも30-40人を使って大きい屋敷の周りには竹やぶを巡らし、またその外には自然の小川を利用して小さい堀のようなものを作っていた。土地の者がその門前を通るときには傘を脱ぎ頬かむりを取っていちいち丁寧に挨拶して行き過ぎるという風で、その近所近辺の村人には大方ならず尊敬されていた。当主は代々吉左衛門の名を継ぐことになっていて、この話の天保初年には16代目の吉左衛門が当主であったそうだ。由比吉左衛門に2人の娘があって、姉はおそよ、妹はおつぎといった。この兄弟がある年の秋の初め頃からだんだんに痩せ衰えて、いわゆるブラブラ病という風で、昼の食事も進まず、夜もおちおちとは眠られないようになったので、両親もひどく心配して、遠い熊本の城下から良い医師をわざわざ呼び迎えて、いろいろに手厚い療治を加えたが、姉妹ともにどうもはかばかしくない。どの医者もいたずらに首をかしげるばかりで、一体何という病床であるかもわからない。おそよは18、お次は16、どっちも年頃の若い娘であるから、世に言う恋煩いの類ではないかとも疑われたが、一人ならず姉妹揃って同じ恋煩いというのも少しおかしい。もちろん二人ともにどっと寝ついているというわけでもなく、天気のいい日や気分のいい日には寝床から起き出して田んぼや庭などをぶらぶら歩いているのであるが、それでも病人は病人に相違ないので、親たちの苦労は絶えなかった。そうすると親たちにもいろいろの迷いが出る。土地の者もいろいろのことを言いふらすようになる。由比の家の娘には何かのつきものがしているか、さもなければ由比の家に何かたたっているのであろうという噂がそれからそれへ広がっていくので、親たちもそれを気に病んで、神主や僧侶や山伏や行者などを代わる代わる呼び迎えて、あらゆる家事祈祷をさしてみたが、いずれも効言がない。そのうちに下男の一人がこういう秘密を主人夫婦にささやいた。その下男は夜中に一度ずつ屋敷内を見回るのが役目で、師走の月の冴えた夜にいつもの通り見回って歩くと、裏手の古井戸のそばに2人の女の立っている姿を見つけた。夜目遠目ではあるが、今夜の月は明るいので、その女たちが主人の娘2人に相違ないことを早くも知って、彼は不思議に思った。大きい木の陰に隠れて、なおもその様子を伺っていると、
姉妹は手を引き合ってむつまじく寄り添いながら一心に井戸の底を覗いているらしかった。まさかに身を投げるのでもあるまいと油断なく伺っていると、やがて姉妹は嬉しそうに笑いながら手を引き合ったままで家へ入った。下男の密告は単にそれだけに過ぎないが、考えてみると不審は重々であると言わなければならない。若い女、ことに半病人の女たちが何の用があって寒い夜更けに裏口へ出て古井戸の中を覗いているのかと、吉左衛門夫婦も眉を潜めた。そこでその下男に言いつけて、明くる夜もそっと井戸のあたりに忍ばせておくと、その晩も夜の更けた頃にかの姉妹が手を引き合って出てきた。そうして夕べと同じように井戸を覗いて、やはり嬉しそうに帰っていくのであった。こういう不思議な挙動が2晩も続いた以上、親たちももう打ち捨てておくわけにはいかなくなった。しかし姉妹2人を一緒に詮議してはかえって実を吐くまいと思ったので、吉左衛門夫婦はまず妹のお告ぎを問いただすことにした。年が若いだけに妹の方が容易に白状するであろうと思ったからであった。お告ぎは奥の人前へ呼び入れられて、両親がひだ詰めで詮議すると、最初は強情に口をつぐんでいたが、いろいろに責められてとうとう白状した。その白状がまた奇怪なものであった。おそよとお告ぎは奥の八畳の間に毎夜の寝床を並べるのを例としていたが、8月初めのある夜のことである。お告ぎが夜中にふと目を覚ますと、自分の隣に寝ている姉がそっと起きていく。はじめは川屋へでも行くのかと思っていると、おそよは縁先の雨戸を開けて庭口の方へ忍んで出るらしいので、お告ぎもなんだか不思議に思った。一種の不安と好奇心とに誘われて、妹もそっと姉の後をつけて出ると、おそよは庭口から裏手へ回った。そこには広い空き地があって、古い井戸のほとりには大きい椿が一本立っている。おそよはその井戸のそばへ忍び寄って、月明かりに井戸の底を覗いているらしかった。それから毎晩注意していると、おそよの同じ行動は4日も5日も続いて繰り返された。お次はそれを両親に密告しようかとも思ったが、普段から仲良しの姉の秘密をむやみに訴えるのは良くないと考えて、ある晩、姉がいつものように出て行くところを呼び止めて、一体何のためにそんなことをするのかと聞きただすと、おそよは心眼があるのだと言った。それがどうも疑わしいので、お次はさらに根掘り葉掘り詮議すると、おそよもとうとう包みきれなくなって、初めてその秘密を妹に打ち明けた。今から1月ほど前の昼ごろに、おそよがかの古井戸のほとりを通ると、2匹の大きい美しい蝶がもつれ合って飛んでいて、やがて2つの蝶は重なり合ったままで井戸の中へ落ちていった。おそよはその行方を見定めようとして井戸のそばへ寄って見下ろすと、蝶の姿はもう見えなかった。水に落ちてしまったのかとじっとそこの方を覗いていると、水の上に2つの美しい男の顔が映った。驚いて左右を見返ったが、辺りには誰もいない。2つの蝶が2つの男の顔に変わったわけでもあるまい。不思議に思っていつまでも覗いていると、その男の顔はこっちを見上げてにっこりと笑ったので、おそよはぞっとして飛びのいた。しかし薄気味の悪かったのは単にその一刹那だけで、おそよは再びその美しい男の顔が見たくなった。彼は左右を伺いながら抜き足をして井戸のそばへ立ち寄って、そっと水の上を覗いてみたが、男の顔はもう浮かんでいなかった。おそよは言い知れない強い失望を感じて、すごすごとそこを立ち去ったが、あくる日再びその井戸端を通ると、彼は今日もその上に2つの蝶のもつれ飛んでいるのを見た。蝶はどこかへ姿を隠してしまったが、おそよはその蝶の行方を追うように今日も井戸の中を覗いてみると、2つの顔はまた現れた。おそよはいつまでも開かずにその顔を見つめていた。
それが始まりで、おそよは一日のうちに幾度かその古井戸を覗きに行った。そうしているうちに、明るい真昼には男の顔が見えなくなって、彼らの美しい顔は夜でなければ水の上に浮かばないようになった。夜ならば月夜はもちろん、闇の夜でも男の顔ははっきりと見えて、宵のうちよりも真夜中の方が一層鮮やかに浮き出していた。おそよがこの頃夜更けに寝床を抜け出していく司祭はそれで分かったが、妹のお告ぎにはまだ十分に信じられなかったので、彼は姉に頼んで一緒に連れて行ってもらうことになった。古井戸の水の上には果たして2つの白い顔が映っていて、いずれも絵に描いたお公家様のような、ここらではかつて見たこともない優美な若い男たちであったので、お次もしばらくは夢のような心持ちでその顔を見つめていた。そうして姉が毎晩欠かさずにここへ忍んでくるのもなるほど無理はないとうなずかれた。井戸の水に映る顔は2つで、今までは姉一人がそれを眺めていたのであるが、その後は2つの顔に向かい合う女の顔も2つになった。姉妹は舞を誘い合わせてその井戸端へ通い続けていたのである。もちろんその顔を覗くだけのことで他はどうにもしようがないのであるが、かの円光が水の月を救うと同じように、この姉妹も水に映る2つの美しい顔を救い上げたいような心持ちで、夜の更けるのを待ちかねて毎晩忍んでいった。そうして身も痩せるばかりの儚いやるせない思いに悩み続けているのであった。2、吉左衛門夫婦はさらに姉娘のおそよを呼び出して詮議すると、妹がもう一切を白状してしまったのであるから、姉も今更包み隠すことはできなかった。おそよも親たちの前で正直に何もかも打ち明けたが、その申し口はお次とちっとも変わらないので、吉左衛門夫婦ももう疑う余地はなかった。念のために夫婦はその夜更けに井戸を覗きに行ったが、姉妹の父母の目には何にも映らなかった。この井戸の底に何か怪しいものが住んでいて、娘たちを惑わすに相違ない。そこをさらって改めてみろ。と吉左衛門は命令した。師走の半ばではあるが、今日は朝からうららかに晴れた日で、どこかでささなきのうぐいすの声も聞こえた。男女の奉公人がほとんど総がかりで、朝の5つ、午前8時頃から井戸さらいを始めたが、水はなかなか汲み干せそうにもなかった。由比の屋敷内には一箇所の井戸があるが、この井戸はその中でも最も古いもので、由比の先祖が初めてここに移住した頃からすでに井戸の形を成していたというのであるから、遠い昔の人が掘ったものに相違ない。しかしこの井戸が最も深く、水もまた最も清冽で、どんな干ばつにもかつて枯れたことがないので、この屋敷では清水の井戸と言っていた。その井戸を汲み干そうとするのであるから、容易なことではないのは分かりきっていた。汲んでも後から湧き出してくる水の多いのに、奉公人どももほとほと持て余してしまったが、それでも大勢の力で水かさは普段よりもよほど減ってきた。そこにはどんな怪物が潜んでいるか、池の主といったような鯉かナマズか、それともガマかイモリかなどと、諸人が想像していたようなものの姿はどうも見出されそうにもないので、吉左衛門はさらに命令した。熊手を下ろしてみろ。鉄の熊手は太い綱をつけて井戸の底へ繰り下げられた。何か引っかかるものはないかと幾度か引っかき回しているうちに、小さい割には重いものが熊手に引っかかって引き上げられたので、明るい日光の下で大勢が目を集めてみると、それは小さい鏡であった。鏡はよほど古いものらしく、しかも後期の人が持っていた品であるらしいのは、それに精巧な彫刻などが施してあるのを見ても知られた。まだ何か出るかもしれないというので、さらに熊手を下ろして探ると、また一面の鏡が引き上げられた。これも前のと同じような品であった。
その他にはもう何にも掘り出し物はないらしいので、その日の井戸さらいはまず中止になって、さらにその2つの鏡の詮議に取り掛かったが、単に古いものであろうというばかりで、いつの時代に誰が沈めたものかほとんど想像がつかなかった。しかし水に映る顔が2つで、今や2つの鏡を引き上げた以上、その顔の持ち主とこの鏡の持ち主との間に何か関係があることだけは誰にも容易に想像された。吉左衛門は大家に育っただけに相当の学問の素養もあるので、この古い鏡の発見について少なからぬ興味を持った。勝はその鏡に自分の娘2人を捕獲する不思議な魔力が潜んでいるらしいことを認めたので、いよいよそのままには捨ておかれないと思って、まずその両面の鏡を白木の箱の中へ厳重に封じ込めた。それから城下へ出て行って、有名な学者や鑑定家などを訪ねて回って、その鏡の作られた時代や由緒について交渉や鑑定を求めたが、それは日本で作られたものでない、おそらくシナから渡来したものであろうという以上には何の発見もなかったので、吉左衛門も失望した。その鏡を引き上げて以来、井戸の中には男の影が映らなくなった。それから考えても、その鏡には何かの秘密が潜んでいるに相違ないと信じられたので、吉左衛門は隣国まで手を回していろいろに詮索した。何しろ大家で金銭に不自由はないのと、由比の家の名は遠方までも聞こえているのとで、こういう場合には何かの都合も良かったのであるが、それでもこの詮索ばかりは思うようにいかないで、明くる年の4、5月頃まで虚しく月日を過ごしてしまった。姉妹の娘もその後は夢から覚めたようで、何とも知れない怪しい病気もだんだんに消え去って元の健康な人間に立ち返った。娘が元の体に帰ってその後何の返事もない以上、もうそのままに打ち捨てておいてもよいのであるが、吉左衛門はまだ気が済まなかった。彼は金と時間とを惜しまずに幾年かかっても構わないから、どうしてもその鏡の由緒を探り極めようと決心して、熊本はもちろん佐賀、小倉、長崎、博多からいろいろの学者を招き寄せて、自分の屋敷内に一種の研究所のようなものを作って熱心にその研究を続けていると、その年の暮れ、その鏡が世に現れてからちょうど1年目に一切の秘密が初めて明白になった。その発見の手続きはまずこうであった。由比の家に集まった人々が協議の上で、鏡の由来、その他の詮索よりも、まずその井戸がいつの時代に掘られたのか、また由比の先祖がここに移住する前には何者が住んでいたのかということを詮索する方針を取ったのである。それもまた容易にわからなかったのであるが、古い記録や古老の皇妃を訪ねて、南北朝の初めの頃までにはここに越智七郎左衛門という武士が住んでいたことを初めて発見した。七郎左衛門は源平時代からここに屋敷を構えていて、相当に有力の武士であったらしいのであるが、南北朝時代に菊池のために滅ぼされて、その子孫はどこかへ立ち去ったということが分かったので、さらにその子孫の行方を詮議することになったが、何分にも遠い昔のことであるから、それも容易にはわからない。いろいろに手を尽くして詮索した末に、越智の家の子孫は博多へ流れていって、今では巴屋という漆屋になっていることを突き止めた。口で言うと単にこれだけの手続きであるが、これだけのことを確かめるまでにほとんど1年間も費やしたのであった。それから博多の巴屋について、越智の家に関する古い記録を詮議すると、巴屋にも別に記録のようなものは何も残っていなかった。しかし遠い先祖のことについてこういう一種の伝説があると言って当代の主人が話してくれた。それが何代目であるかわからないが、源平時代に越智の家は最も繁盛していたらしい。その越智の屋敷へある年の春の夕暮れに2人連れの若い美しい女が訪ねてきた。主人の七郎左衛門に会って、
どういう話をしたか知らないが、その女たちはその世からここに足をとどめて、屋敷内の人になってしまった。主人は一家の者に固く口止めをして、かの女たちを秘密に養っておいたのである。女たちも人目を避けてめったに外へ出なかった。その人柄や風俗から察すると、彼らは都の人々で、おそらく平家の官女が壇の浦から落ちてきて、ここに隠れ家を求めたのであろうと、屋敷内の者は密かに鑑定していた。主人の七郎左衛門は、その当時22、3歳で、まだ独身であった。その懐へ都生まれの若い女が迷い込んできたのであるから、その成り行きも想像するに難くない。やがてその2人の女は主人と寝食を共にするようになって3年余りをむつまじく暮らしていた。どっちが妻だかわからないが、家来らはその一人を梅殿と言い、他の一人を桜殿と呼んで尊敬していた。そうしているうちにここに一つの事件が起こった。それは近郷の滝沢という武士から七郎左衛門に結婚を申し込んできたのである。滝沢もここらでは有力の武士で、それと縁を組むことは越智の家にとっても都合が良かった。ことに滝沢の娘というのは今年17の美人であるので、七郎左衛門の心は動いた。実際はたとえどういう関係であろうとも、梅殿と桜殿とは所詮日陰の身の上であるから、表向きには何ということもできなかった。縁談は故障なく運んで、いよいよ今夜は嫁子の腰入れというめでたい日の朝である。越智の屋敷の家来らは思いもよらない珍事に驚かされた。主人の七郎左衛門はその寝床で刺し殺されていたのである。彼は刃物で左右の胸を突き通されて仰向けになって死んでいた。一つの部屋に寝ているはずの梅殿も桜殿もその姿を見せなかった。屋敷中では驚き騒いで、そこらをくまなく詮索すると、二人の女の亡骸は庭の井戸から発見された。前後の事情から考えると、今度の縁談に対する恨みと妬みとで、梅と桜とが主人を殺して、彼ら自身も一緒に受水して果てたものと認めるのほかはなかった。もちろんそれが疑いもない事実であるらしかった。しかもその二つの亡骸を井戸から引き上げたときに、家来らはまたもや意外な事実に驚かされた。今まで都の官女とのみ一途に信じていた梅と桜とは、孫う方なき男であった。彼らはおそらく平家の名のある人々の金立ちで、都育ちの優美な人柄であるのを幸いに、官女の姿を借りて落ち延びてきたものであろう。山鹿育ちの田舎侍などの目にそれがまことの女らしく見えたのは当然であるとしても、七郎左衛門までが欺かれるはずはない。彼は二人の正体を知りながら、梅と桜とを我が物にして秘密の快楽にふけっていたのであろう。その罪はまたかの二人の手によって報いられた。梅と桜とが身を沈めたのはかの清水の井戸であった。二つの鏡はおそらく二人の胸に抱かれていたのを引き上げるときに誤って沈めてしまったのか、あるいは家来らが取って投げ込んだものであろう。主人の七郎左衛門を失った後、越智の家は親戚の子によって相続された。そうして前にも言う通り、南北朝時代に至って滅亡した。それから幾十年の間は草深い野原になっていた後へ、由の家の先祖が来たり住んだのである。耕従者が木を切り草を刈って新しい住処を作るときに、図らずもここに埋もれたる古い戸のあるのを発見して、水の清いのを喜んで、そのままに持ち行き立ったものらしい。源平時代からこの天保初年までは604年を経過している。その間、平家の金たちの魂を宿した二つの鏡は、古井戸の底に眠ったように沈んでいたのであろう。それがどうして長い眠りから覚めて、何のゆかりもない耕従者の子孫を捕獲しようと試みたのか、それは永久の謎である。鏡は由井家の菩提寺へ収められて、
吉左衛門が瀬主となって盛大な供養の式を営んだ。その鏡は何とかいう寺の宝物のようになっていて、明治以後にも虫干しの時には陳列して見せたそうであるが、今はどうなったかわからない。由比の家は西南戦争の際に薩軍の味方をしたために陛下に焼かれて跡形もなくなってしまったが、家族は長崎の方へ行って今でも相当に暮らしているという噂である。その井戸は、それもどうしたかわからない。今ではあの辺りもよほど開けたというから、やはり清水の井戸として大勢の人に便利を与えているかもしれない。